ではブリーフィングを開始します。本オーダーはスカイユニオンからの依頼となります。オービタルが管理する保護区域にあるデータ保管施設の周辺に汚染された AI が集結しつつあります。これら適正 AI を排除しデータ保管施設を防衛することが今回のオーダーの目的となります。任務開始時刻までに準備を完了し出撃に備えてください。任務としては単純だけど気になるわね。オービタルの管理区域施設の防衛をスカイユニオンが自費を使ってまで発注する理由が知りたいわ。そうそう、それだぜ。俺様もそれが気になってたのよ。データ保管施設にはムーンフォール以前の記録が収められており、これを移出することはスカイユニオンにとっても望むところではありません。ムーンフォール以前の記録？もしかしてそれって、まさかライブラリーか？イエスマイロード、その通りです。あ、ライブラリー、なんだそれ。物理的な本を収集し保管するための施設です。一般市民に本を貸し出すこともあったようです。フォー、それは本当の図書館。そいつが言っているのは図書館、美術館、過去の旧情報統合施設、通称ライブラリーのことよ。どっちもいいよ、紙の本なんて読んだことねえし。ルーキーだって知らないよな。知りたいことがあるならフォーに聞けばそれで済んじまう。必要な情報があれば何でも。オービタルおよび各ネーションのデータベースから必要な情報を提供しますよ。ほらな、最新の音楽でもコミックでも聞けばすぐ出てくるってんだからよ。そうね、前世紀の遺物。それにしてもライブラリーね、データ保管施設とはよく言ったものだわ。デジタル化すれば少量でしょうね。データの保管方法として非効率的だというならその通りだ。だが決してデジタルデータには変えられないものが、本の想定には触れた者たちの思いがこもり、美術品には人間の苦悩や喜び、魂が刻み込まれる。人類が歩んできた歴史そのもの、それが文化だ。魂のない AI に破壊させるわけにはいかない。わお、文化ときたか、いい響きだ。俺様のグラフィティやヒップホップも文化だよな。芸術は爆発だぜよ。くだらん、芸術というには稚拙すぎる。ディスるつもり？カビくせえあんたに理解してほしいなんて思ってねえよ。決して変えられないものね。生きていくためのパンよりも一辺の死の方が人間にとって大切なこともある。ただの温室育ちかと思ったら面白いこと言うわね。何を笑うことがある？私は真実を知っているだけだ。いいわ、私は下絵も理解できないしするつもりもなかったけれど、ちょっと興味が湧いてきたわね。フォー、パンツァークラウンはオーダーを受ける。オーダーの受領を確認しました。俺様つうかバレットワークスも受けるぜ。難しいことは分かんねえけどよ、アーティストを名乗る者として文化が奪われるのを黙って見てるわけにはいかねえだろう。了解。フォー、オーダーにシェルを登録しろ。私が受けるだけの道義がある。オーダーの受領を確認、登録いたしました。それでは任務開始時刻までに準備を完了し出撃に備えてください。防衛が成功したらライブラリーの壁に俺様の素敵な名前をタグってやるぜ。じゃらん。順将のじいさんも何が楽しくてあんなの飼ってるんだか。晩餐の時間までには間に合わせたいものだ。では
防衛のためスカイユニオンから設置型機雷が支給されました。適正 AI 軍がすでに進行してきているため時間の猶予はありませんが、 AI 到達までに設置完了してください。適正 AI 軍の姿を確認、速やかに排除を開始してください。フェムト粒子の濃度はほぼゼロ、短距離レーダーへの影響はありません。各機のデータリンク開始、正体の通信回線を開きます。ウォッホー！あれが噂のライブラリーか。いい壁だ。まあ、でもよ、俺様がケーキ付けしてやるぜ。相手が雑魚だからって気を抜くんじゃないよ。撃墜されたって、あんたたちを助ける義理はないからね。わーお、こっちも怖い姉ちゃんだな。いや、あいつは？私ならここだ。君たちが失敗しても私が終わる。安心して戦いと。なんだそりゃ、戦いもせずに報酬だけぶんどろってのかよ。戦う道義はあるが、私が剣を取るときは私が決める。おーい、戦わないならオーダーを受けるんじゃねえよ、フロンテンのみ。放っておきな。俺が初めてじゃない、そういう坊ちゃんなんだよ。口を閉じな、仕事だ。ちっしょうがな。ボリュームマックス、テンション上げていくぜ。ルーキー遅れるなよ、ゲディガが開始されました。数が増えたところで、どうしたよ。それよりフォー、新手の種類。 AI ではありません、アーセナルです。識別信号はホライゾンのものを発信しています。アーセナルだって？ホライゾンの識別信号はどういうことだよ。情報確認中、少し待ってください。フォー、広域回線を開きなさい。あんたたち、どういうつもり？こっちはスカイユニオンのオーダーでここにいる。団長、どうすんの？スカイユニオンだって。少々想定外ではあるが、任務に変更はない。目標の施設を破壊する。やっべ、そうこなくっちゃ。遠路はるばる来ておいて、一発もぶっ放さず帰るなんて無理だもん。ストレスで爆発しちゃう。邪魔をするならお前たちも排除する。死にたくなければとっとと帰還しろ。私的には邪魔してほしいんだけど。死
力気にせず打ちまくれるし。おい、これどうすんだよ。攻撃していいのか。フォ、情報は。申し訳ありません。私には情報開示権限がありません。フォ、少し下がってもらうわ。坊やたち、10秒止まるから私を守りな。あ、姉さん何。オーバーカウンター、第一防壁を回避、ワンコード進入、送信データの暗号解除、送信元防壁、このタイプはインターセプト。アーセナルのコードを初期化、オービタルマスターコードのコピー、モデファイリング開始。これだ、ホライゾンから施設の破壊任務依頼が出ている。私たちが受けたオーダーと正反対の指令。このライブラリーに何があるっていうの。ビーフにクロッシングアウト、奪われるぐらいなら先に壊しちまおうってことかよ。だけどよ、説明する手間が省けたようだな。シブ、任務を開始。ミッサン、花火大会の始まりね。ほらほらほら、よくも舐めてくれたものね。けどスカイユニオンとホライゾンが橋を作っていい機会だ。おーい、マジで連中とボーンしちゃうのかよ。何でも腹を決めな。みんな何か理由があってここにいる。ネーションの捨て駒ではなく自分のために生きるなら戦うしかないんだよ。腐ったね、ファイトの奴らに尻込みするなんて俺様じゃねえってかよ。ルーキー、いるんじゃねえぞ。なかなかやるみたいだ。ガキども、あいつらを追うよ。こういう時に戦力を減らしておく。私を敵に回せばどうなるか。待った待った、これ以上のヒットは無理だって。グラフィティのペイント弾まで使っちまった。それ素晴らしい、人類の宝は守ったようだな。イラつくなこいつ。放っておきなさい、それか慣れなさい。今回のことはあんたのボスにも報告した方がいい。ああ、了解了解。それにしてもあれ見事だったよな、オービタルのコンピューターをさ。そうね、坊やたち、また組むことがあったらたっぷり可愛がってあげるわ。フォー、機関シーケンスを実行しなさい。了解しました、機関シーケンスを展開実行します。
ではブリーフィングを開始します。本オーダーはホライゾンからの依頼となります。ホライゾンの支配領域から脱出する車両の防衛が本オーダーの目的となります。脱出予定ルートの近くで適正 AI が目撃されているため、慎重かつ迅速な行動が要求されます。任務開始時刻までに準備を完了し、出撃に備えてください。フェムト粒子の濃度は高濃度、長距離レーダーへの影響が見込まれます。 AI が確認でき次第オーダーを開始してください。適正 AI が気づいたように護衛行動に専念してください。なお護衛対象は一般車両のため、アーセナルと接触すると破壊されてしまいます。接触しないように注意して行動してください。精一杯頑張ろう。接近中、対象の護衛に専念してください。適正 AI 軍が接近中、対象の護衛に専念してください。残存護衛対象の壊滅を確認。フェムト粒子の濃度は高濃度、長距離レーダーへの影響が認められます。 AI が確認でき次第オーダーを開始してください。適正 AI が気づいたようです。護衛行動に専念してください。なお護衛対象は一般車両のため、アーセナルと接触する。あなたのことは私が全力で守ってあげるからね。フェムト粒子の濃度は高濃度、長距離レーダーへの影響が認められます。 AI が確認でき次第オーダーを開始してください。適正 AI が気づいたようです。護衛行動に専念してください。なお護衛対象は一般車両のため、アーセナルと接触すると破壊されてしまいます。接触しないように注意して行動してください。精一杯頑張ろうね。
敵性 AI 軍が接近中。対象の護衛に専念してください。AI 軍が接近中。対象の護衛に専念してください。達成を確認しました。機関シーケンスを展開します。では、
ブリーフィングを開始します。本オーダーはホライゾンからの依頼となります。ホライゾンの支配領域拡大のため、 AI 軍が占拠している生産エリアの奪還が本オーダーの目的となります。指令を出していると思われる適正 AI を確認、破壊、殲滅してください。任務開始時刻までに準備を完了し、出撃に備えてください。フェムト粒子の濃度は軽度、短距離レーダーへの影響はありません。オーダーを開始してください。敵対勢力の増援を確認、注意してください。確認しました。機関シーケンスを展開します。
ではブリーフィングを開始します。本オーダーはスカイユニオンからの依頼となります。砂漠エリアに存在する破棄された都市軍の資金でイモータルが何らかの建造物を敷設しています。この建造物に対する調査が本オーダーの目的となります。また目標周辺には護衛と思われる汚染された AI を確認。任務開始時刻までに準備を完了し出撃に備えてください。ウエストセブンはこのオーダーを受けます。札を確認もせず勝負するのは愚か者か、全てを知っているイカ様しか。あなたはどちらですか？我々にはオーダーを襟好みしている余裕はないので、他の団員も戦わずに死ぬよりは戦って死ぬ方を選ぶでしょう。ではアーセナルの調整があるので失礼します。行っちまった。俺は大いに気になるね。何らかの建造物って言うけどさ、何のための施設かわからないのか？外見からは一切の推測ができません。そのための調査が本オーダーとなります。そりゃそうか。まあ調査ならそれほど危険もないだろうし。よし、バレットワークスはオーダーを受けるよ。テラーズは本オーダーを保留します。できれば調査の後の殲滅戦に戦力を温存したいというのが団長であるグリーフの判断です。ありゃ、テラーズは参加せずか。もしかしたらグリーフを拝めるかと思ってたんだけどな。残念だな。グリーフに伝えます。少々お待ちを。ちょっと待っ。返答がありました。グリーフはあなたと組めないことを特に残念だとは思っていないそうです。そうだろうな。聞かなくたって分かってたけどさ。では失礼します。レキ、お前は周囲の AI を蹴散らしてくれればいい。調査の方は俺に任せておいてくれ。難易度を考えたら美味しいオーダーだと思うね。よし、サクッと終わらせてドカッと実績をいただこう。フェムト粒子の分布は高濃度、長距離レーダーはほぼ感度なし。また、サリンにより光学観測も困難。ベースからの効果的な支援は期待できないでしょう。ただし、短距離レーダーへの影響はほとんどありません。各機のデータリンク開始、小隊の通信回線を開きます。これは、ウエストセブンのネームレスより個別回線での呼びかけがあります。非公開で回線を開きます。回線を開いてくれてありがとう。私はウエストセブンのネームレスと言います。ネームレスと名乗るのもおかしな話です。まあ、ただのコールサインだと思っています。いや、そんな話をしたかったわけじゃない。以前にあなたと我々ウエストセブンとの間で衝突があったはずです。それについてお詫びを言いたかったのです。我々は解放旅団の中でも特に、そう、特殊でした。旅団そのものも団員たちそれぞれ大きなしがらみに縛られ、理解してくれとは言えない。
時に相入れないこともある。ただ我々が生き残ることが目的なので、これからどんなことが起ころうとそれを忘れないでほしい。他の誰にも自分の命を自由にされる言われはありません。伝えたかったのはそれだ。聞いてくれてありがとう。ではオーダーに取り掛かります。個別回線切断されました。通信の内容は記録されません。俺をのけものにして何を話してたんだ。ちょっとした世間話です。あれが例の建造物、生産施設かな。外も前線基地かな。調べるにしても周囲の AI どもが邪魔だ。ルーキー、打ち合わせ通りに頼んだ。私も手伝いましょう。ジョニーさん、調査の記録をお任せして。ああ、任せてくれ。どっちかって言うと、ドンたちよりこっちの方が本当なんだ。では、手分けして調査を。何です？目標の建造物から高熱源反応を観測しました。熱源温度、さらに増大中。熱源反応？発電施設か何かか。違います。これは緊急離脱、離れてください。存在しませんでした。新しいタイプのイモータルのようです。そりゃそうだ。前に見たギガント級とは比べ物にならないほどでかい。まるで歩く要塞だ。フォー、スカイユニオンに情報の伝達を。すでにしています。たった今スカイユニオンよりオーダー内容の変更がありました。新種のイモータルを殲滅せよとのことです。それに伴って報酬が増加します。お前と全く同じパターンだ。ルーキー、やっぱりお前って薬病神なんじゃないか。嘆いていても始まりません。報酬が増えるのならむしろ喜ぶべきでしょう。死なない範囲でやるだけやってみましょう。おい、落ちてやるのかよ。くそ、それもダメ。行くぞルーキー。
信頼してほしいもんね。なかなか難しい戦いのようだ。撃墜されちまうなんて。フェムトリウスの分布は高濃度、長距離レーダーはほぼ完備です。また、火事により光学観測も困難。ベースからの効果的な支援は期待できないでしょう。ただし、短距離レーダーへの影響はほとんどありません。各機のデータリンク開始、超体の通信回線を開きます。これは、ウエスト7のネームレスより個別回線での呼びかけがあります。非公開で回線を開きます。回線を開いてくれてありがとう。私はウエスト7のネームレスと言う。ネームレスと名乗るのもおかしな話です。ま、ただのコールサインだと思ってください。いや、そんな話をしたかったわけじゃ。以前にあなたと我々ウエスト7との間で衝突があったはずです。それについてお詫びを言いたかったのです。我々は解放旅団の特殊でした。旅団そのものも団員たちそれぞれ大きなしがらみに縛られて理解してくれたわいです。時に相入れないこともある。ただ我々と生き残ることが目的なんです。これからどんなことが起ころうとそれを忘れないでほしい。他の誰にも自分の命を自由にされる言われはありません。伝えたかったのはそれだけです。聞いてくれてありがとう。ではオーダーに取り掛かりましょう。個別回線切断されました。通信の内容は記録されません。俺をのけものにして何を話してたんだ。ちょっとした世間話です。あれが例の建造物ですね。生産施設か、それとも前線基地かな。調べるにしても周囲の AI どもが邪魔だ。ルーキー、打ち合わせ通りに頼んだ。私も手伝いました。ジョニーさん、調査の記録をお任せして。ああ、任せてくれ。どっちかって言うと、ドンコチよりこっちの方が本職なんだ。では、手分けして調査を。何です？目標の建造物から高熱源反応を観測しました。熱源温度、さらに増大中。熱源温度？発電施設か何かか。違います。これは緊急離脱、離れてください。データベースに同型イモータルの記録は存在しませんでした。新しいタイプのイモータルのようです。
前に見たギガント級とは比べ物にならないほどでかい。まるで歩く要塞だ。フォー、スカイユニオンに情報の伝達を。すでにしています。たった今スカイユニオンよりオーダー内容の変更がありました。新種のイモータルを殲滅せよとのことです。それに伴って報酬が増加します。お前と全く同じパターンだ。ユキ、やっぱりお前って疫病神なんじゃないか。嘆いていても始まりません。報酬が増えるのならむしろ喜ぶべきです。死なない範囲でやるだけやってみましょう。おい、マジでやるのかよ。くそ、それもダメ。行くぞルーキー。
母体は目標のフェムト反応急速に減衰していきます。自立行動が不能なレベルへの減衰を確認。目標沈黙します。オーダーの達成を確認しました。では4帰還します。了解しました。帰還シーケンスを展開します。
ではブリーフィングを開始します。本オーダーはホライゾンからの依頼となります。ホライゾン支配領域内に大型イモータルガンフォートの侵入を確保。大型イモータルを破壊殲滅してください。任務開始時刻までに準備を完了し、出撃に備えてください。レーダーへの影響はありません。ホライゾン支配領域内に大型イモータルガンフォートの侵入を確認しました。大型イモータルを破壊殲滅してください。私と一緒に戦ってくれ。露出しているコア部分を破壊するので大型イモータルに対しての調査が進行します。多くのコアを破壊し調査を進めてください。
目標へのダメージ実績が 90% に達しました。オーダーの達成を確認しました。機関シーケンスを展開します。
では、ブリーフィングを開始します。本オーダーは、スカイユニオンからの依頼となります。スカイユニオンの支配領域に、汚染された AI 軍の侵入が認められました。作戦領域は、リニアラインの河川トンネル内部となります。現在は使用されていない予備のトンネルのため、防衛用の砲台が残っており、セキュリティ AI が汚染されているようです。任務開始時刻までに準備を完了し、出撃に備えてください。いつもの駆除ってわけだ。頭を使わなくていいのは助かるぜ。侵入経路は分かってるのか？そこを塞がなきゃ駆除したって無駄だろう。オーダーの順番を間違ってないか？二度手間はごめんだぜ。侵入経路は不明。現在別のオーダーで調査中ですが、汚染された AI の数が多く、調査が困難な状況になっています。調査オーダーのステータスは一時中断となっています。そりゃ災難なこった。エボイ解放旅団に調査のオーダーを出したスカイユニオンだな。最初から俺たちにオーダーを出せばよかったんだ。周囲の言う通りだぜ。なあ、ザコどもをぶっ壊してその侵入経路ってやつも発見したらボーナス出るか？交渉します。少々お待ちください。リニアラインが使えなくなれば戦略上我々にとっても痛手となる。交渉が成立しました。スカイユニオンよりオーダーに条件を追加、達成率によって報酬を増やすとの通達です。聞いたか、ボーナスを出すとよ。仕方ない、これを蹴ったら順将にどやされそうだ。それに壁の外にいる妻と子供たちを食わせなきゃならん。なんだよ注意、その面で女房がいるのかよ。美人か、子供は女の子か、何歳？またそうやって煙に巻こうとする。注意と話してると何が本当で何が嘘か分かんなくなっちまうぜ。ルーキー、生き残りだけはせいぜい俺の前には立たないこと。もっとも文句を言いたくてもその時には死んでるだろうがよ。俺もアーセナルの調整に入ろう。ではまた後でな。フェムト粒子の濃度はごくわずか。短距離レーダーへの影響はありません。各機のデータリンク開始、詳細の通信回線を開きます。ああ、こそぜ。お前たちは汚染された AI の殲滅に専念し、俺は侵入経路を探ってみた。くっそ、注意、奪い尽くしてやる。Thank you.
勝てると思ったのか。甘く見られたものだな。出ると思ったのか。甘く見られたものだな。侵入経路を探してる。これまで何とか耐えろ。ほう、通路の奥の方を探査できるか。3体の高熱源体を検知しました。モニター上に表示します。え、なんだ表示がおかしくねえか。それとも俺が見方を間違ってんの。表示は正常です。検知した高熱源体は俺たちの真上だ。来るぞ、散開しろ。今日の切り札。そこまでだ。私が相手をするのにふさわしければ、いや織りなす模様となれるか。なんだグリーフ、いくらてめえでもオーダーの横取りは許さねえぜ。オーダー、そうだな、それも一つの要素ではあるが、重要なのはこの施設の抹消だ。やれやれ、揉めたくはないが、黙って引くわけにはいかないのも理解してくれ。オーダーを受けたのは俺たちだ。まだ足りないようだな。できればここで目覚めてほしいもの。糸は紡がれつつある。ほう、オービタルに問い合わせろ。テラースの行動はオーダーの独立性を犯している。接続ができません。
どういうことだ。申し訳ありません。作戦領域外への一切の通信は遮断しています。なるほど、細工は流々というわけだ。さて、どこからがお前たちの仕込みなのか。プロフェッサー、どうしますか。いっそのこと破棄という決断もあるか。いや、ここで糸を切ればより地帯が生じる。それよりも確率的にはこの方がいい。何？君たちが生き残ることに期待しよう。新たな目覚めが迫っている。限界時間です。通信封鎖が解けます。彼の処遇は。今はいい。それよりもこの結果が別の結果を生み出している。君たちが生き残ったことに感謝しよう。テラーズが撤退します。通信回線が回復しました。オーダーの達成を確認。どういうことだ。ほう、オービタルに経緯の報告と状況の確認を急げ。主語が不明です。経緯とは何の経緯ですか。決まってるだろ、テラーズのオーダーへの介入。もっと言えば俺たちとの戦闘行為だ。そのような記録はありません。なんだと。ラミーの記録をかまされてるのか。クソ、ここじゃこれ以上解析でき、一度戻るしかないか。機関シーケンスを展開しました。シーケンスを開始し、機関シーケンスが正当なものかどうかチェックしろ。ボーンボックス、今回のことは他言するなよ。わからねえわからねえ、絶対わからねえ。注意、納得いかないぜ。下手を打てば戦場じゃなくて基地の廊下で死ぬことになる。お前だってどうせ死ぬなら戦って死にたいだろうが。そりゃそうだけどよ。注意は事情を理解してるのか。いや、それに分からない方がいいのかもしれん。とにかく事故は防ぎようがないからな。事故？何だってそんな。ルーキー、お前もこのことは誰にも喋るんじゃないぞ。準将へは俺から報告する。機関シーケンスのチェックが終わりました。シーケンスは正当です。問題ありません。いいだろう、帰還する。機関シーケンスを再展開開始します。各機は手順に従って帰還してください。
。